しかし大川もナイスからアームホイップ下からヘッドシザーズを持ったさあ早い展開だ。オーガさあ大川勢いやしかし背後に着地してコブラツイストしかしコブラどっちが制するいや渡辺が さあそして大川といえばやはりこのしかし大川のスピアーはドロップキックで迎撃。さあ危なかったぞ危ないぞ。パウンド2危なかった危なかった。ヒヤッとしました。オーガ剣残り試合時間1分。 さあ残り1分となった。大川としては必殺技の炎のスピアを。しかしさあスクールスモールパッケージスモールパッケージ飛び込んだ。さあ丸め込み合戦。さあ丸め込み合戦しかし若干6分か。しかし若干6分か。しかし残り時間30秒。 さあ今度は渡辺がラマヒスとなる。カウンター2危なかった大川返していくぞ返していくぞ残り15秒。さあ今度は大川がバックサイド3回3回込み10秒抑え込んでいくか。 さあ今度はリンゴがおっと水面蹴り。しかしあっとこれはカニバサミ。さあ6ラインであります。ホルター戦がないので打ち勝ったか。しかし打ち返していけ。今度はテイクンのドロップキック。さあ山田が飛んでさあ飛びついて。 さあ最後のエルボー見せていく。さあ今度はさあ後頭部にちょっとあっとカウンターのエルボー正確な敵のような体勢で放ってまいりました。そして今度はドリルアホールファイルドライバー。ホールの体勢あっとこれはリンゴが間に合った。 さあしかし石田が分断してさあ山田が絞り上げる10分42秒山田太郎選手の勝ち。70キロ桜エビ70キロも体重差を乗り越えて 天井は見事に決まったリング中央。さあそのままさくらの桜の髪を掴んでカウンターいや入るからスリーパースタンディングのスリーパー。そのままさくらお客さん静かに。 あっと DDT と思いきやフィニッシュ。さあホールの体勢に動かすさあ DDT が抑え込んでいく。これはなんとかさあ天井を気にすること。
ク、ダイビングのヘッドバット、サイド注意がボールが返せ。俺お前、昨日の夜お前ちょっと悩んでも寝れなかったじゃねえかお前。ああ、まあいいや、俺はちょっとよ、ああ勝手に何の相談もなくお前こんなカード組まれて、まあプロだからよ試合はしたけども、ああ俺お客さんに聞きたいよ。今日俺とさくらのシングル何気に注目した客いたらよ拍手してくれよ。おお結構いんのかお前。意外と悪いなお前、ニーズあるんだなこれお前。ああまあよ今のでよ俺腹くくったお前。ああせっかくよ俺もドラゴンゲートから離れて、好きにやらせてもらってるんだ。なかなかな俺とよさくらいの絡みなんてよなかなか見れないな確かに。ああこれはレスラーとしてあんたにプロポーズさせてもらうじゃねえか。ああ俺はまだよヒートアップの立ち位置がよいまいちまだ定まってねえからよ。ああどうだ、ああ俺に興味があんなら俺と組むもよし、ああ俺と反対側に立ってとことん交渉するもよし、あんたの返事聞かせてもらうじゃねえか。いやよしても人としてもどうせこのように男性と絡ませていただけるんだったらもっと若くてかっこいい人が絡みたいんだよ。ちょっとそれよお前、おそれ言ったら俺だってお前若くて可愛いよピチピチした女子レスラーと絡みたいよお前、それは分かってお前に頼んでんじゃねえかおめえや。やめてねえよ。まあいいや、まあいいや、ああ俺はなこんな美味しいな環境な絶対逃さねえからなお前。ひょっとしたら組むかもしれないし戦うかもしれないけども、俺はレスラーとしてさくらにこれからも狙っていくんでね、皆さんドラゴンゲートはドラゴンゲート、ヒートアップはヒートアップ、これからの荒井銀次郎楽しみにしてください。ありがとうございました。そして首を肩にネックブリカードロップ、さあ翔太がトップロップ選ぶか、さあスラッシュ、しかしさあしかし吉野今度は抱えて、牛殺しのような体勢、そしてアスキットジャーマンか、14分45秒吉野達彦選手の勝ち。Good job.
ックで返すが、この続きは大塚が、これは大輔をうまく使いました。スイングブレード、おっと今度はグルクに出して、スイングブレードを返していく。おっとカウンター、アストロブラスター、しかしミドルスペシャルを、おっとこれは旋回式のに放っていった。あっ、しかし田村がエルボをかわして正面からローキック、攻めてロープに飛んだインターのドロップキック。しかしアックスボンバー系が出るんでありましょうか。田村の動きを止めてダブルのフェイスクラッシュ、何が出る何が出る、ドロップスプラッシュ、ダイビングのボディプレスホームが入るぞ。アンタッチ、ナイスがコーナーに飛ばすが、田村が駆け上がって三角飛び式のウルトラタイガードロップ。さあ今度は田村が飛んでいくと、足に乗ったが背後からグルクの蹴り。さあグルクが田村を抑える。さあ田村が飛びついた、飛びついた、さあ飛びついて、さあヒートの力を抑え込んでいく。よし、勝ったぞ、勝ちの勝ちだ。俺はここ王子一歩ずつ這い上がっていく。そのためにここをまず盛り上げる。そのためにはブルクンマスク、あんたとシングルマッチでまずここを盛り上げたい。シングル見たい。俺とシングルやれこの野郎。お前、俺がいくつ年上だと思ってんだこの野郎。お母さんに教えてもらわなかったか、おい。人に物を頼むときはお願いしますだろうが、こら。そうだそうだ。見ないってるわ。そうだそうだ。そうだそうだ。お前のホボリングか、もう本当に。おいいよ、いいよいいよ。俺もな、お前とは。シングルやりたいと思ってたよ。でもな、その前に大輔だめ、めちゃくちゃエルボー痛かったじゃないかお前。ちゃんと打ってよ、ちゃんと。何年やってんだよプロレス。待て、きついエルボーのいいことじゃねえかこの野郎、選手として。おい、それよりも、おい、間違ってんな、おい。ちょっと抑えるのが弱いんじゃないか、おい。せっかく連携決めるとこだったでしょ、お前。え、ちゃんと持ってるのかって、ちゃんとこう。なんで逃げたのよ。説明してごらんなさい。なんでおねえ言葉なんかわかりません。おい、まあグルクンマスクはいいや。おい、おい、田村、俺お前に言いたいことがいっぱいあるよ、おい。おい、まずな、ヒートアップ、畑を見てと。だけどな、おい、北沢タウンホール、なんで俺だけ呼んでくれねえんだよ。えぇ、おい、おい、寂しいじゃねえか、おい。おい、スタイルいいずっと一緒やってきたね、お前。おい、今日はいいけどさ、北沢タウンホールで、自分のデビューの地でやりますとか言ってよ。おい、呼んでよ。そこは呼んでよ。おい、それでお前、今日はなんだ、丸め込みで、ワン、ツー、スリーやって、おい、次はグルクンマスク死んでたか、おい。誰のおい、この野郎。おい、そんな、おい、勝ち人が許さねえぞ、おい、田村。次は、俺とシングルやれ。おー、断る。おい、お前とやりたんだ。なんでだよ。その前に俺はこいつ倒すんだよ、さっきのエルボーどかして。それはお前が悪いんだもん。俺の金はまず田村だ。俺はこいつやりたいんだよ。俺こいつやりたいんだよ。いや、俺はこいつやりたいんだよ。フリーウェイ。俺こいつやりたい。俺はもうやってやりたい。あ、じゃあ僕もやってやる。お前ふざけんなよ、お前。
わかったわかったわかった。じゃあな、別に俺に決定権は何もないけど、俺は沖縄プロレスの時に毎日試合をやってて、その中でもスリーウェイマッチが得意だった。わかるか、スリーウェイマッチ。3人が同時に戦う形式で誰か1人が勝ったら勝ちになるルールだよ。おい、スリーウェイでやろうじゃねえか。じゃあ面白そうじゃない。おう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 お前ちゃんと勉強しとけよ。ちゃんと勉強しとけよ。メンソーレオヤジ対エイサーエイト対ゴーヤーマスクとかそういうの勉強しとけよ。